こんにちは、こんばんは、ホビドワです。今回は私が2022年にプレイした作品の紹介とまとめの動画の続きとなっています。初回の動画の冒頭で注意点を述べているので、今回は省略させていただきます。それではこのタイトルから紹介していきましょう。ソウルストーンサバイバーズ。バンサバ系見下ろし型視点のローグライクアクション RPG。本家と同様にアンロック要素&永続強化要素が多く、やり込み要素が豊富。本家との大きな違いとしては、プレイヤーの操作で回避アクションを行うことができ、アクション性が増している点にある。また、ディアブロ系作品を彷彿とさせるスキル群も特徴的で、経験者は簡単にビルドを組むことができるだろう。現時点でもアクション要素の強めなバンサバ系としての完成度は高いが、アーリーアクセス中ということもあり、現時点では敵の種類が少なくマンネリ感が強い点が玉に傷。巌流2、和風ステージクリア型の 2D アクションプラットフォーマー。海外アーケード向けに稼働した巌流の正式な続編。主人公である武蔵を操作して小次郎の野望を阻止しよう。古典的なスーパーファミコンの作品を彷彿とさせる両作アクション。ステージやアクションの作りはストライダー飛竜シリーズの影響が感じられる。プレイを検討されている方向けの注意点としては、本作は良くも悪くも古典的な作品を彷彿とさせる操作性になっていることと、私がプレイした時点では日本語翻訳が機械翻訳気味だったことだ。スパークザエレクトリックジェスター3。ソニックアドベンチャーシリーズから影響を受けて開発されたハイスピード 3D アクションプラットフォーマー。シリーズ3作目では初代の主人公スパークが復帰している。アクション、ステージ、やり込み要素など、前作から全体的な完成度がさらに高くなり、過去作のほとんどの不満点を克服している。進化系ではないものの、ソニックアドベンチャー系作品の一つの完成形といえる作りになっており、同タイプのインディーズ作品としては現時点で私がプレイした作品で最高のものとなっている。サムライブリンガー。見下ろし型視点の和風ローグライトアクション。プレイするたびに変化するステージで、侍衆や強力な妖怪たちと戦いながら、あまたの戦技を組み合わせてヤマタノオロチ討伐を目指せ。チャレンジ達成によるステータスの永続強化要素や敵を撃破することで入手できる戦技の引き継ぎ要素が強く、ローグライクな要素は非常に薄い。戦技の派手さやそれらのカスタム要素は高いが、ステージの作りは単調で外見以外の変化に乏しい。悪い作品ではないが、かなり飽きやすい作りになっている。サモン・ア・エテルナ。メトロイドバニア風ローグライク 2D アクションとなったアエテルナ・ノクティスの前日談にあたる外伝作品。永遠の時を生きるキング・オブ・ダークネスを操作して、トアの戦いに身を投じよう。レスポンシブでストレスのない操作性とセンスのあるステージ作り、緊張感のあるボス戦とアクションプラットフォーマー作品としての完成度が高い。アクションゲーム好きはプレイして損はないだろう。購入を検討されている方向けの注意点としては、本動画投稿時点ではアーリーアクセス中ということもあり、ランダム要素が少なく、ローグライクアクションをプレイしている感じはほとんどないということぐらいだろうか。エバーブレード。探索要素もあるメトロイドバニア風 2D アクションプラットフォーマー。隠された宝物を発見し、新しいスキルや破壊的な攻撃を入手して、危険やパズルでいっぱいの世界を駆け抜けよう。探索要素強めな作品としては珍しく、ステージ選択型になっている。遠距離攻撃や壁蹴りが最初からできるなど、主人公の性能が最初から高め。知名度は低いが、なかなか面白い作品なので、気になったら試しにプレイしてみるといいだろう。スーパーフューズ。近代のアメコミから影響を受けて作られた世界が舞台のハクスラ・ディアブロライク系アクション RPG。一人で、あるいは4人協力プレイでグロテスクな雑魚キャラやボスが迫るウェーブを戦い抜き、人類を存続の危機に陥れている巨大な陰謀を解き明かせ。キャラクター、クラスのバランスの悪さ、単調なステージ構成、装備とビルド構成のバランスの悪さなどなど、本動画投稿時点ではハクスラ系作品としての作りは最悪だ。アーリーアクセス中なので、今後のアップデートに期待したい。
ナイトメアリーパー、ルーターシューターとローグライクな要素を兼ね備えたブーマーシューター系 FPS。 強力な武器を見つけ、能力を向上させながら呪われた悪夢の深淵に挑戦しよう。永続強化要素はあるが、ゲーム自体のバランスが良く、 FPS に自信があるならば無強化で進めることも可能だ。また武器の出現やステージなどのランダム要素こそあるものの、ローグ的な要素はかなり薄い。その分挑戦的で達成感のあるゲームプレイを体験することができる。ゴーストワイヤー東京。サイコブレイクシリーズの単語ゲームワークスが送る現代日本の東京渋谷を舞台とした一人称視点のオープンワールドアクションアドベンチャー。東京から人々が消失し、そこは異界と化した。超常的な力を行使できる主人公、彼は異界の存在と戦いながら消失事件の謎を解き明かすために都市を奔走することとなる。アクティビティにバリエーションがない、外見と設定以外に特徴がないなどと問題点もあるが、日本産オープンワールド作品としては完成度が高いし、アクション性も申し分ないので、同タイプの作品が好きならばおすすめだ。エイブリス、ビルドトゥデストロイ。物理演算を利用した 3D パズルゲーム。パーツを使って建築物を作り、それをターゲットに当てて豪快に破壊しよう。破壊のために創造するのだ。プレイヤー次第で様々な方法でパズルを解くことができることと、パズル作品としては珍しく破壊のカタルシスを味わうことができる点が特徴的。作りのいい作品なので、一風変わったパズル作品を探しているのなら試してみるのもありだ。ループマンサー。サイバーパンクな世界が舞台のローグライトな横スクロール 3D アクション。プレイヤー不慮の事故で生き返った探偵を操作して、リアルで近未来的な東洋の都市でバトルを繰り広げることとなる。永続強化とアンロック要素が豊富ということもあり、スピーディーで爽快なアクションが楽しめる。ステージ進行もある程度自分で決めることができるため、ランダム性は低い。その分プレイヤースキルに依存する部分が多く、どちらかといえばアクション作品として楽しめる良作だ。ムーンロウ。シンプルな作りのメトロイドバニア系 2D アクション。無料で公開されている作品。英雄的な騎士となり、月に潜む怪物を退治せよ。当たり判定、正確にはヒットボックスが敵味方ともに大雑把になっており、なかなかストレスフルな作りになっている。無料作品という面を考慮しても、残念ながらおすすめしづらい出来の作品だ。タイニーティナズ・ワンダーランズ。ルーターシューター系 FPS 作品の金字塔、ボダランシリーズの外伝作品。タイニーティナのイカれた TRPG に参加して、イカしたクラスを選択し、ぶっ飛んだ武器を入手して打倒ドラゴンロードを目指せ。過去作の問題点の多くを解決して正当に進化させたシステムになっており、遊びやすい良作になっているように感じた。過去作のファンでも今作からプレイしてみたいという方にもおすすめの作品になっている。購入を検討されている方は、ストーリー面は良くも悪くも完全にコメディであるため、人を選ぶので、その点だけは注意してほしい。ナインソル。セキロに影響を受けた戦闘が特徴的な 2D アクションプラットフォーマー。復讐に燃える主人公が、この世界の支配者である9人のソルを倒すための冒険が始まる。セキロから影響を受けているだけあり、デモ版で確認できるアクションはシンプルでありつつ、戦闘面ではプレイヤースキルの問われるような完成度の高い仕上がりになっている。現在は開発用の資金集め活動が終了したので、詳しいゲーム内容などに関する続報に期待したい。アキレス。ギリシャ神話を題材とした見下ろし型視点のソウルライクなアクション RPG。 英雄アキレスを操作して神話的な戦いにその身を投じよう。成長要素や戦闘に関してはいい出来で、さらに敵の AI がこちらを翻弄するような動きをしたり、連携を取る点が特徴的で、挑戦的な戦闘が行えることが魅力的。発売当初はバグと物語周りに問題があったのだが、バグ取りは行われているし、物語自体もある程度作り直すようだ。まだアーリーアクセス中だが、十分に遊べる作りになっているので、気になったらプレイしてみるといいだろう。ともみ。
コメディータッチでコミカルなストーリーが楽しめるメトロイドバニア系 2D アクション RPG。 派遣されたヒーロートモミを操作し、サポーターのリコと協力して悪の組織アニマリアの陰謀を阻止せよ。メトロイドバニア系作品の面白さに関する基本を抑えつつ短くまとまった良作。レベル上げや強化アイテム購入によって難易度を自分で調整できる点も好印象。周回時に敵の配置などが変更される要素もある。ワイルドキャットガンマシーン。怪物の大群に挑む弾丸地獄な見下ろし型視点のツインスティックシューター。多種多様な銃、巨大なメカロボット、可愛い子猫を駆使して突き進め、プレイ内容としてはよくあるこのタイプのシューターではあるのだが、スキルのアップグレードや使用可能な武器などの有用なものがほとんど決められており、実質的に選択肢がない。また撃つ爽快感や敵を撃破する爽快感もほとんど感じられないと残念な作りになっている。アフターイメージ。保健機関の制作人が送るセミオープンワールド性を採用した探索型アクション RPG。 広大な大地エンガディンで主人公の冒険を体験しよう。一部にソウル作品の影響が感じられるものの、探索要素やアクションなどがこのタイプの作品の基本を踏襲した作りになっている。攻撃、アクションや動作が武器者を彷彿とさせる動きになっている点が魅力的。気になる点としては、私がプレイした時点ではマップの無駄な広さと単調な形状の地形、敵の配置ぐらいだ。またデモ版時点では一部アクションの動作がおかしいという問題があったのだが、製品版では修正されているようだ。アステク・フォーガットン・ゴッズ。プラットフォーマー要素もある 3D アクションアドベンチャー。主人公であるアステカの少女を操作して神々の力を行使して英雄を目指そう。一部のチャレンジを除いてプラットフォーマー要素はおまけ程度。基本的にはアドベンチャーとボスとの戦闘要素がメインとなる。問題点としてはカメラと操作性が少々特殊であるため、 3D 作品で酔いやすいならばプレイする際には注意が必要だろう。ユーカレイディとインポッシブル迷宮。スーパードンキーコングシリーズの開発陣も携わるステージクリア型の横スクロールアドベンチャープラットフォーマー。キュートなカメレオンユーカと大きな鼻のコウモリレイリーの最強コンビを操作して金の亡者キャピタル B の野望を阻止するのだ。見下ろし型視点のパートも用意されているが、基本的に横スクのプラットフォーマーとなっている。アクション性やギミックの配置、ステージ構成などの完成度が高く、プラットフォーマー好きならマストプレイの一作。見た目とは裏腹にやや難易度は高めなので注意だ。いかがだったでしょうか？皆さんは今回紹介した中で気になった作品やプレイしたい作品はありましたか？ぜひコメントで教えてください。今回紹介した作品の PC 版ストアページやストアページが未公開の作品は公式ページへのリンクを動画下記の概要欄に貼っているので、気になった方はチェックしてみてください。それでは今回の動画は以上となります。最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。ホビドワでした。